はフライパンで簡単に作れる丸ごとバナナを作りました。こんにちは、料理研究家のひかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日はフライパンで簡単に作れる丸ごとバナナを作りたいと思います。今回はですね、スーパーやコンビニでもうベストセラーになっている丸ごとバナナをフライパンで簡単に、かつホットケーキミックスを使って作っていきます。今回は卵1個分の分量になりますので、手軽に作れるかなと思います。いろいろポイントなどもありますので、本日も最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは生地の材料から紹介します。ホットケーキミックス、卵、グラニュー糖、牛乳です。この4つの材料で生地を作っていきます。で、今回ですね、グラニュー糖を使うんですけれども、こちらは白砂糖で代用していただいても OK です。そして中身の材料はこちらです。バナナ、生クリーム、グラニュー糖、蜂蜜です。こちらの材料で作っていきます。で、今回ですね、生クリームに蜂蜜を加えます。これはお好みで大丈夫なんですけれども、蜂蜜を加えると甘さにコクが出て美味しくなります。もしくはね、練乳でも美味しいので、ぜひ一味加えてみてください。で、もしね、蜂蜜も練乳もないよっていう場合は、グラニュー糖だけで OK です。それでは早速作っていきたいと思います。はい、そしてこちら20センチのフライパンを使っていきます。あとですね、こちら蓋も使います。で、もしフライパンの蓋がない場合は、アルミホイルであらかじめこのようにフライパンの大きさに合わせてアルミホイルの蓋を作っておいてください。そして今回は絞り袋も使います。なのであらかじめこちらも準備しておきましょう。今回使う絞り口はこちらです。こちらはお好みのものを使用していただいて OK です。口を切ります。これをはめ込みます。このようにはめ込みます。こういう長細いような容器を用意していただいて、ここに絞り袋をセットします。このように絞り袋はあらかじめセットしておいてください。それでは早速作っていきます。まず最初に卵を泡立てていきます。ボウルに卵を割り入れます。今回はですね、卵白と卵黄を一緒に泡立てていきます。そうするとですね、少し泡立ちにくくなるので、その場合は湯煎に当てながら泡立ててみてください。湯煎に当てながら泡立てると泡立ちが良くなります。こちらのね、卵を入れたボウルよりも少し一回りぐらい大きいボウルを用意していただいて、人肌程度ぐらいのお湯を注ぎます。お湯が熱すぎると卵がね、固まってしまう時がありますので、こう触っていただいて、お風呂ぐらいの温度のお湯を使うようにしてください。そして卵のボウルを置きます。それではハンドミキサーを使って泡立てていきます。で、ハンドミキサーがない場合は手動のね、ホイッパーでも作ることができます。ホイッパーの場合はね、泡立てるのがちょっと大変なので、その場合は最初に卵白を角が立つぐらいまで泡立てて、その後卵黄と混ぜてみてください。そうすると泡立ちやすくなります。まず何も入れない状態でハンドミキサーの高速で2分泡立てます。はい、今2分経ちました。で、2分経つと角が少し立ってゆっくりと角が消える感じですね。で、ここにグラニュー糖を加えます。そしてまた高速で1分泡立てます。はい、今このぐらいの硬さです。先ほどよりも角がしっかりと立ってゆっくりと消えていく感じです。最後低速で1分泡立てます。はい、今このぐらいです。ピュンと角が立ってゆっくりと角が消えるぐらいです。で、最後ですね、低速で泡立てるととてもきめ細やかな生地に仕上がります。ハンドミキサーで作る場合は最後低速で仕上げてください。もしホイッパーで作るときはこのぐらいの生地の硬さを目安に泡立ててみてください。はい、それでは湯煎から外します。湯煎から外して牛乳を加えます。で、牛乳を入れると泡がね、ちょっと潰れやすいので低速で軽く泡立てます。はい、もうね、5秒から10秒ぐらいで OK です。それではここにホットケーキミックスをふるって加えます。次はゴムベラに持ち替えます。すくいながら泡を潰さないようにふわっと混ぜていきます。で、このようにね、ボウルを回しながら混ぜていきましょう。下からすくってこうやってヘラを返しながら混ぜていきます。
はい、このように粉っぽさがなくなってしっかり混ざれば OK です。でここでですね、混ぜすぎてしまうとペシャッとした生地になってしまうので、混ぜすぎには注意してください。それでは今から焼いていきます。分量外なんですけれども、フライパンにサラダ油を敷きます。こちらは米油などで代用していただいて OK です。これを薄く伸ばしてください。あんまり油が多すぎると表面のね焼きムラになりますので、このぐらい薄くで OK です。それではフライパンを火にかけて温めます。はい、でフライパンが温まったら一度濡れ拭きの上で冷まします。10秒ほど濡れ拭きの上に置いて、フライパンの熱を一度落ち着かせます。このフライパンの熱が熱いままだと生地が沸騰してしまって、その部分だけ焼きムラになったりします。なので濡れ拭きに1回当てていただいて、一度フライパンの熱を落ち着かせてください。それではもう一度火にかけます。火加減はですね、とろ火にしてください。そしたらここに生地を流し込みます。すべていっぺんに流し込みます。そして蓋をします。このままとろ火の状態で5分焼いていきます。でこの時間なんですけれども、フライパンの種類によって加熱時間がね変わってくる場合があります。3分から4分ぐらいしたら一度焼き加減をチェックしてみてください。火加減はこのぐらいのとろ火です。はい、時間が経ったので一旦火を止めます。そして蓋を開けます。はい、こんな感じでいい感じに焼けてます。それではですね、一度焼き色を見ましょう。はい、このぐらいいい感じに焼き色がつきました。5分経った時に表面が少し生焼けの時はもう一度蓋をして、このまま火をつけない状態で3分から5分ほど蒸してみてください。そうすると表面にもね火が入っていくかなと思います。それではこちらをお皿に出します。まずですね、お皿にラップを敷いていただいて、その上に生地を出します。はい、そしてさらに上からラップをして、このままね乾燥しないように生地を包み込みます。でこうやってラップで包んで粗熱を取ることでしっとりとした仕上がりになります。ではね、このまま粗熱を取っていきます。ちなみに焼き色はこのように濡れ拭きの上でフライパンの熱を落ち着かせたことで綺麗な焼き上がりになります。それではクリームを作っていきます。生クリームを泡立てる時はできるだけね冷水につけながら泡立てるようにしてください。それではここに生クリームを入れます。そしてグラニュー糖と、あと蜂蜜ですね。だいたい8分立てぐらいまで泡立てます。はい、このように結構固めに泡立ててください。今回は、乳脂肪分 35% の生クリームを使ってますが、植物性ホイップを使っていただいても大丈夫です。動物性の方が濃厚でコクのある仕上がりになります。植物性のものはそれに比べると少しねあっさりめのクリームになります。お好みではありますが、今回蜂蜜を加えてコクもアップしているので植物性でも OK です。それでは用意しておいた絞り袋に生クリームを入れます。生クリームの準備はこれで OK です。生地が冷めたので今からトッピングしていきたいと思います。まずこの上に生クリームを絞ります。生地全体に生クリームを伸ばしてください。そしてバナナの皮を剥いてのせます。ヘタの部分が気になる方は切り取ってください。真ん中にのせます。真ん中にのせた時に少しね両端が浮いてしまうので、ここに切れ込みを少し入れます。そしてまっすぐにしましょう。こんな感じでまっすぐにします。そうしましたらバナナの上にまた生クリームを絞ります。そして両端を合わせます。このようにパタッと合わせます。そしてちょっとねここに隙間ができるので、そこを埋めるように絞っていきます。はい、こんな感じで生クリームたっぷりになりました。それではこれを冷蔵庫で30分ほど冷やします。冷やす時なんですけれども、この上にラップをしていただいても大丈夫なんですけれども、そうするとこの生クリームがついてしまうので、こういうねお鍋があればお鍋でかぶせて、ちょっとね幅は取るんですけど、こうすることで乾燥もせず冷やすことができます。それではこのまま冷蔵庫で30分冷やしたいと思います。はい、出来上がりました。それでは半分に切りたいと思います。
はい、中身はこんな感じに仕上がってます。これで丸ごとバナナの完成です。少し粉糖を振ってみました。こんな感じに仕上がってます。こちらの生地の部分もね、ふわふわに仕上がりました。それではいただきたいと思います。こんな感じに仕上がってます。いただきます。生地の部分も卵を泡立ててから焼いてるので、ふわっとしてね、軽い仕上がりになってます。美味しい。これはね、お子様とかもすごい喜ぶんじゃないかなと思います。で、あとこの生クリームも蜂蜜を加えてるので、ただ甘いんじゃなくて甘さにコクがあって、バナナとスポンジ生地にすごく合います。今日もすごく美味しく仕上がりました。今回の丸ごとバナナのポイントです。まず卵は卵白と卵黄を一緒に泡立てています。この2つを一緒に泡立てる場合は湯煎に当てながら泡立てるようにしてください。そうすると泡立ちも良くなります。そしてハンドミキサーがない場合はですね、ホイッパーでも作ることができます。で、ホイッパーで作るときは卵白と卵黄を分けていただいて、卵白だけを最初泡立ててください。で、ある程度泡立ったらそこに砂糖を加えて、さらにしっかりと角が立つまで泡立ててください。で、その後卵黄を加えていただいて、生地の硬さを調整してみてください。ホイッパーで混ぜるときは湯煎に当てなくて OK です。焼くときのポイントです。本当に火がついてるかなっていうぐらいのとろ火で焼いてください。そうすることでいい焼き色のタイミングで表面も焼けてくるかなと思います。火加減が強いと先に表面が焼けてしまって、上の部分が全然焼けてない状態になってしまいます。なので火加減はとろ火で焼くようにしてください。そして5分焼いた時点でまだ少し上のところが半生だなとか、ちょっとまだ乾いてないなっていう時は火を止めて蓋をしていただいて、そのまま3分から5分ほど置いてみてください。そして生クリームはですね、今回蜂蜜を加えました。この蜂蜜を加えると甘さにコクが出るので、とてもリッチな味わいになります。ぜひね、生クリームにちょい足ししてみてください。あとバナナなんですけれども、バナナはですね、こう曲がってるものが結構あると思うので、少し切れ込みを入れてまっすぐにしてみてください。そうするとね、包みやすくなるかなと思います。今回はホットケーキミックスで簡単に、さらにフライパンで作れるレシピになってます。すごく美味しいので、ぜひ作ってみてください。今日はフライパンで簡単に作れる丸ごとバナナを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok、こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。